そして柳の花弁の先はスプリンクなボタンの先の形に行きました。緑芯、そして最後株の服、八重芯のボタンでヤシの芯のボタンでもはい、結び層が咲いています。
リカリという音。そうですね。マスミソウが咲いています。緑、青、蛍光です。青のボタン。そして東のシーン、高室も始まりました。ピースマーク。ボタンが咲きます。壁の先は緑から赤に変わりました。時計する中、最後はマスミソウが咲きます。贅沢です。